はい。ミスト。しゃあない。串。串。これ前と一緒じゃん。醤油入ってないパターンじゃん。うまい。醤油ないわ。ないね、醤油。あれでも味ついてるわ。うまい。おそう。お箸ありました。寿司シリーズ。すっごい。国有林らしいので、この辺りの枝などは拾ってはいけないそうです。すごいな。杉の枯れ葉はもらっていいやろ。大きい枝はダメって言われたけど。あ、魚いる。見えるかな。ニジマス釣りができる。
さ1300円で3匹まで。こうフリーサイトかなんか H とか書いてるしね。すごい。炊事と灰皿置いてます。ここが